30分の一本勝負のタッグマッチであります。歯切れのいいファイト、そしておそらく両者両チーム熱くなりますので、まあ、リングはおそらく無法地帯になっていくかと思います。大沢組の方が上なんと思うんですがね、はい、どういう展開になるか見ものですね。さあ試合が開始されました。今鈴木さんの話にもありました、福岡光選手は今日はピンクのウェアであります。よく似合います。何か大森さん、はい、福岡選手がちょっとふっくらとした感じがありますね。そうですね、もうどんどん太ってほしいですね、もっともっと大きくなってほしいですね。さあ相手は大沢ゆかりであります。まあ、ペイントこそ顔に塗りたくておりますけれども、本当に悪党ファイターの一人大沢ゆかり、この喧嘩ファイトといいますか悪党ファイトにどこまでついていくことができるでありましょうか。福岡ゆかり選手であります。まあ、福岡選手はデビュー当時はこのデルト負けの光というようなファンからの罵声も飛んだんですけれども、最近は自力をつけておりまして、はい、4期生の大森さんトップ軍団に上がってきましたね。そうですね、もうどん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 こう、ね、上の方の試合に入れてもらうことによってどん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 揉まれてきてますからね、はい、そうですね。さあその福岡からパートナーのプラムマリコ、相手は大沢ゆかりから尾崎真由美にタッチが行われました。さあ尾崎真由美、この辺りはもう独壇場になるかもしれません。相変わらず人気、沸騰中の尾崎真由美。さあもう一回大沢ゆかりにタッチが行われました。まあ、鈴木さんの解説のようにちょっと勝負はおそらく尾崎軍団の勝利かと思いますけれども、どうでしょう、プラムマリコ福岡光のこのチームが勝つとすればどういう戦法がいいですか。どうゆかりさん。これですか、もう、まあ、尾崎たちの方がやっぱり上には見えるんですけどもね、やっぱりあれ誰でしたっけ、プラムマリコ、プラムがね、やっぱりプラムマリコがチームリーダーですので、福岡光をどういうふうに引っ張るかですね。どういうふうに引っ張っていくかね、おそらく、まあ、指導しているかと思います。ボディシザースに取りましたのが大沢ゆかりであります。さあこれがペイントレスラー大沢ゆかり、顔がアップになりました。手前が、プラムマリコ選手であります。まあ、ビクトル投げなど非常にうまいプラムマリコ選手、一時はジュニアのベルトを持っていたんですけれども、最近はちょっと試合では負ける数の方が上回ってまいりました。何か今ちょっと思い悩んでるという感じがしますね。スランプの件ですか、はい、そうですね、この福岡がね、非常にいいと思うんですよ、はい、さあとても花回る存在と言っていいでしょう、はい、福岡光選手一種格闘技戦もやりましたね。そうでしたね、まあ、引き分けに終わったんですが、空手の精神会館の選手と対戦しましてね。そうでしたね、まあ、前途は揚々たるものがあります。福岡光であります。まあ、自慢の長い髪の毛をバッサリ切りまして、今年の夏あたりからショートヘアで、まあ、試合を務めてるんですけども、よくぴったり似合うようになりましたね、はい、ゆかりちゃんね、はい、さあ大きく巻き投げを見せました。今度は首投げであります。福岡光160センチ60キロ。福岡って、体操やってたんですって。そうです、だからね、もっとそういうのをどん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 試合に出してほしいですよね。そうですね、今ちょこっと出しましたけどもね、はい、バク転もできるみたいだし。そうですね、まあ、JWP のレスラーでは体操をやってた選手が、まあ、かなりいますけども、次の試合に出てくる斉藤みどり選手あたりも体操をやってました。非常に体の柔らかい福岡光です。柔軟性を持っております。福岡光、ボディシザースで大沢ゆかりをうまく捉えておりますが、まだ一つ、なんて言うんでしょうかね、ゆかりちゃん、あれですね、一つ、ポイントになる技、この技を打ったら必ずスリーカウント取れるんだというものがないんですね。そうですね、研究中だと言っておりますけれども、このプラムマリコ選手に非常に熱心に、まあ、練習を頼んでおりました。サンボ流のレッグスプレッド、これが、まあ、クロコダイルキャッチャーという技だというふうに命名したそうでありますが、そのあたりが自分のオリジナルゴールドになっているかどうか、今日出せば面白いと思います。その福岡光、相手はプラムマリコに変わりました。プラムはもうテクニックです。非常にテクニックのうまい、今日は黒一色、なかなかよく似合います。銀ラメのウェアを身につけましたプラムマリコ。もう1期生ですからね、そうですね、キャリアも5年丸5年ありますから、はい、さあこの対決は面白い。尾崎真由美とプラムマリコです。過去も名勝負が数々ありましたね、鈴木さんね、はい、非常に展開の早い試合になるでしょう。チャンピオンになってますからね、両者ともにジュニアのベルトを持っておりました。さあ尾崎選手が取られたのはスコーピオン取られたんですか。そうですね、この尾崎選手がご覧のように小兵なんでありますけれども、まあ、ヘビー級に転向を果たしました。155センチ54キロの尾崎真由美、かなり今試練の場に立たされておりますけれども、パワーにはテクニックで応戦とばかり、このヘビー級軍団もかなり席巻しております。その尾崎真由美であります。さあ大きな技が出そうだ。あ
ネットブリーカードロップであります。リングの中央に落としました。相手は新鋭の福岡光。さあ今度は足4の字が短めに入ります。キャリアの違いを見せてますね。そうですね、はい、その尾崎真由美であります。いい攻撃に出てまいりました。これは苦しいか。フィギュア4レッグロックの体勢。尾崎真由美、最近では新しい技ジャガー式のバックドロップ、あるいはまた亀の毛を掴んでのスローイング、こういったものを得意技にしております尾崎真由美。最近はオリジナルビデオが完成したんですけれども、ザ・ヒールストリートというんですか、尾崎真由美選手もそれからデビル雅美選手も出ておりますけれども、これでも主役を取ってるそうですね、なかなか芸達者ですね。そうですね、はい、その尾崎真由美であります。非常に上手いレスラー、ヘビー級でどこまで食い込めることができるんでありましょうか。デビル雅美あたりと対決することも多くなってまいりましたが、やはり大人と子供というような体格の差はもう、否めません。しかしよく頑張るんです。その頑張りが人気の秘密、尾崎真由美。その尾崎真由美から今度は大沢、猛烈なキック、膝の裏を打っております。裏アキレス腱を捉えていきますか、大沢ゆかりであります。最近の鈴木さん、はい、グレン隊の同盟軍団はどう見てますか。そう、トップの立場にあるのはイーグル沢井ですよね、はい、まあ、それとあの尾崎と2人がいるんですが、尾崎は我が道を行くという形を取ってますからね。そうですね、はい、ささか制裁がないといえばないと思いますね、はい、まあ、あのダイナマイト関西がこの連帯離れをしてしまいましたよね、はいはい、これでまあ大きな、まあ、穴が開いたかなと思ったんですけれども、まあ、そのイーグル沢井あたりが穴埋めをしているようであります。さあリングの力があります。大沢ゆかり、ゆかりちゃんはこの、まあ、いわゆるヒールのレスラー、大沢ゆかりみたいな存在をどう思ってます。そうですね、まあ、大沢だけじゃないんですけども、はい、イーグルとかもね、みんな、はい、もうちょっと もっともっと好き勝手やっていいんじゃないかなと思うんですよ。まだまだ遠慮してますか、なるほど。さあ福岡を痛めつけようという尾崎真由美であります。さあ亀の毛を使いました。さあ片足を前かがみにして、まず左足をすくいました。さあ足をくの字に曲げていきます。尾崎にしてもですね、今、はい、タイトル何回も取ってますよね、GWP と、UWA とね、はい、まあ、第一人者の地位を長く占めてましたが、まあ、そういうことを離れても尾崎は尾崎の行く道っていうのはありますね、あそうでしょうね、はい、福岡が長い手を伸ばしました。プランマリコがもうちょっと焦り気味の表情。さあ果敢に尾崎真由美の関節攻撃が続いております。猛攻猛攻、すごい攻撃を見せました。今放送席の目前に尾崎真由美選手の美しい顔が見えましたけども、こんなに綺麗な顔をしといてあれだけの悪さをやるんですから不思議ですね。歌も歌うし、芝居もやる、まあ、いろんな才能を持った女性の一人と言っていいかもしれません、尾崎真由美、あのなんて言うんでしょうか、今はプロレスをやってますけれども、私服に帰りますと非常におとなしい子ですね。そうですね、まあ、体自体がね、ちょっとプロレスラーとは思えないくらいですよね。ゆかりちゃんなんか一言ありそうですね。いやね、外に出てもやっぱりリングのままだとやっぱ友達とかできないじゃないですか、ね、女っぽさは忘れちゃいけませんね。さあその尾崎真由美、今拍手が沸きました。今夜の超満員の後楽園ホールであります。今日はリングサイドがいつものこの JWP ファンの顔とちょっと違いますね。そうですね、新しいお客さんも増えてまいりましたね、みんなゆかりちゃん背広を着て見学ですよ、会社に行ってすぐ駆けつけたんでしょうかね。そうですね、ちょっといつもの雰囲気と違いますリングサイドであります。ウィークデーですよね、まあ、お客さんの開拓にも非常に熱心な JWP のまあ首脳陣でありますけれども、新しいお客さんをどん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 捕まえて常に満員のホールで試合を行ってほしいですよね。ちょっと新しい企画ね。そうですね、企画を出すということ、はい、まあ、JWP のご意見番でもあります鈴木翔一さんにも一つアドバイスをしてお願いしたいかと思います。今日みたいなムードはなかなかいいですね、ムードはありますがね、はい、さあ肝心の試合の方であります。福岡がなかなかチェンジいけないですね。いけないですね、ちょっと体つきがふっくらとしてまいりました。福岡光であります。まあ、試練の勝負、世代超えマッチ、オーバーザジェネレーションマッチで全敗を喫しましたけれども、これ大きく成長いたしました。その福岡光、おっとこのキックが得意なんです。すごいバストへ強烈なキック一発で通しました。大沢ゆかり、今度はプランマリコの髪の毛を取った膝十字ビクトル投げ、今日はまだ差異が見られません。そのプランマリコ
弾丸ファイトが見事になります。尾崎、尾崎という声がかかりました。さあ尾崎が一気に勝負を仕掛けますか。下から潜り込みました。さあマンデックはこれが最近よく見せます。ジャガー式のバックドロップ、そのままカウント3を奪いそうだ。もう一回押し込んだ、脚力があります。さあその尾崎、今度は逆さ抑え込みで返すプラムマリコ、両者一進一退。今のはジャガー式のバックドロップ、綺麗に決まったかと思いましたけれども、うまく返しました。さあ今度は思い切って、これまたちょっと変形のバックドロップになりました。味のあるファイトしますね。味のあるファイトしますね。さすがにベテラン同士であります、1期生同士。今度はバックドロップ、今度はちょっと持ち上がりません。プラムマリコ、肩足をしっかりと握ってエビ固めに取りました。そのプラムマリコ、さあいよいよエンジンがかかってまいりました。これが膝十字ビクトル投げであります。これは綺麗に決めました。これは綺麗に決めました。プラムマリコです。鮮やかなテクニック、これはなかなか難しいテクニックですけれども、見事に決めました。プラムマリコ、さあこの膝よく入ってますよ、十字でしっかりと、これでもし尾崎からギブアップを取るということになりますと大金星であります。プラムマリコ、さあ綺麗に入っております。膝十字固め、がっちりとキープ。さあここでどの程度痛めつけますか。今度は上半身への攻撃に、返じるようです。さあ大きくロープに飛ばした、ヒップアタック失敗。あ、顔面砕き、顔面砕きは尾崎真由美、そして大沢ゆかりに渡します。両チームが非常に熱くなってまいりました。さあそろそろ大きな山を迎えますか。さあ髪の毛を掴んだ、バックドロップか、アトミックか、バックドロップか、バックドロップいってた。非常に技のスピードが速くなってまいりました。大沢ゆかりがっちりと抑え込んだ、ブリッジで逃れます。プランマリコ、プランマリコがブリッジで逃れました。さあこの後です、この後です。さあそのままヒップドロップ、ヒップドロップ、そして福岡を呼んでここでタッチ。さあツープラトーンの攻撃、相手を引き寄せてドロップキックはフライングボディアタック、フライングボディアタック、そのまま抑え込んでカウント2、カウント2まで入ります。福岡チームとしてはね、福岡は狙い目でしょうね。はい、さあもう一回、今度はドロップキック、これがなかなかいいドロップキックであります。そのまま抑え込みました、必死の形相。福岡が動き出してまいりました。シャープの動きを見せております。この辺りがちょっともたつく、足を持っての首固め。さあしっかりとホールドできるか、ダメです。決まらないな、どうしても体が流れます。福岡光、汗で流れるんではありません。やはり練習不足という否めないでしょう。ああいうあたりはもうしっかり決めなきゃいけませんね、ゆかりちゃんね。そうですね、せっかくね先輩がチャンスあるんですからね、もうそこでもバンバンでも攻めないと、そうですね、攻めるところはなくなっちゃいますよ。ちょっと甘いですね、さあその間にまた先輩格のプラムマリコが独壇場になるかどうか。フライングボディアタック、これは失敗、胃袋をちょっと蹴られている。ここで尾崎が飛び込んできた、大沢ゆかりもそのままの状態。さあ2プラトンの2人がかり、まず片足キック、尾崎真由美の片足キック、また猛烈に潜り込んでバックドロップ、そのままバックドロップホールド。いい攻撃です、尾崎真由美。うまいアシストした、うまくアシストしましたが、しかし尾崎真由美の大型のこの技というのが一発一発きれいに決まります。ダブルアームスープレックスホールド、今度は大沢ゆかりであります。ちょっと試練に立ちました、福岡光とプラムマリコ。さあ福岡がエジベンされます。さあシュミット式のバックブリーカー、振り越し式になっております。このまま抑え込んで、なんとかプラムマリコが大声を発しました。さあ福岡光が立ち上がってまいりましたが、その反対側にプラムがいる。プラムのミサイルキック、プラムのミサイルキック、これはまだノータッチです。2人攻撃を続けておりますけども、レフリーはエプロンに帰れを指示しています。さあ大沢ゆかり、左肩から当たりました。今度は尾崎真由美を場外に送り込んだ。今度は大沢ゆかりを捉えようとするプラムマリコと、その後ろから福岡光、いよいよもう勝負に出てまいりました。一気に空中ブレンバスター、豪快な技が出た。ここで福岡光がチェンジカバーですが、その頭に思い切って、ご覧ください、このキック、尾崎真由美です。今度はストンピング、容赦しません。ちょっとゆかりちゃん流れが速くなってきましたね。そうですね、今ね、プラムがね一生懸命大技をやってね、福岡にいいとこ見せてあげようというホール乗らしたんですけどね、そうですね、無理でしたね。さあここで尾崎真由美が正面からネックブリーカードラップ、後頭部がすごい鈍い音、これで逃れることはできないか。うまい、プラムマリコ捨て身技でパートナーを助けました。そのプラムマリコの背中にキック、今度はジャーマンスーペックスコーナー、大型完璧に決めました、尾崎真由美です。完璧に決まった、私尾崎真由美。